ボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、ミセスグリーンアップル天国オフィシャルミュージックビデオ、こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。つるさんのボーカルルーム。さあ今回歌声分析をするミセスグリーンアップルの天国なんですけども、ミュージックビデオの方が公開されてからちょっと時間が経ったタイミングなのかな。でもめちゃくちゃ多くのボイストレーナーの方がですね、ミセスグリーンアップルの天国を歌声分析をしていて、何やら8回転調してるっていうので、なんかねこう YouTube 上で話題になっていて、僕もですね歌声分析してみたいなと思って今回カメラを回しているわけなんですけれども、そういった理由からですね歌声分析をしてみたんですけども、いや恐ろしすぎましたね。いや転調もねもちろんすごかったんですけど、僕はそれ以上に大森さんのですね歌声の表現力の幅の広さにびっくりしてしまいました。本当にいろんな声を使って歌の世界観を作り上げてるんだなって思って、本当にね感動したんですよ。やっぱり大森さんの歌声は最強だなっていうふうに思ってしまいました。そういった部分をどこよりも丁寧に、そして細かくをテーマに歌声分析しておりますので、ぜひ動画の最後までお付き合いよろしくお願いします。そして概要欄にですね、ミセスグリーンアップルの楽曲で少し前に公開した点描の歌の歌声分析動画、そして先日公開したキャリングハピネス、こちらの歌声分析動画の URL をですね概要欄に貼っておきました。もし今回の天国の歌声分析動画を見て、そちらの動画も見てみたいっていう方はですね、ぜひ概要欄から飛んで見てみていただけたらなというふうに思います。つるさんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは私つるさんが現在気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速ミセスグリーンアップル天国歌声分析 GO！ 出だしからすごくいい声ですよね。でこの声どうやって出してるかっていうと、僕もね分析して非常に説明が難しい声なんですけど、基本的に使っている声の成分の多くは裏声だと思います。その裏声をですね、胸の響き、胸腔共鳴っていう声の太さだったり声の厚みをコントロールするポイントなんですけど、この響きを多く使ってる裏声なんじゃないかなっていうふうに思います。もしも、ここから裏声に変わってますよね。でその後は裏声で先ほど言ったように胸の胸腔共鳴の響きをいっぱい声に混ぜている。僕だけの世界ならばそう、最後は地声に戻ってくる、こんな感じの歌い方なんじゃないかなっていうふうに思います。でここではダブリングというレコーディング方法が使われていて、大森さんの声がですね2つ重なった状態で流れているんですよね。その辺注目してもう一回聞いてみましょう。やっぱり2つ大森さんの声重なってますよね。このダブリングっていう手法が使われるとですね、声がこうキラキラしたような成分が出てきて、すごくね美しさが増幅してくるんですよね。次いきますよ。ここもですねダブリングですよね。歌っている声の大きさ、ここもですね非常に重要なポイントになってくるんですけど、すごく小さい声で歌っていると思います。声量を下げた時に出る独特のこの息の漏れ感、ウィスパーボイスっていうんですけど、これがね心地いい感じで出ていますよね。次いきますよ。2回目のどうしてもですごく悲しい感情を込めて歌っていると思います。
って2回目のどうしてものところどういう風に歌って悲しい感情を表現してるかっていうと、口の大きさをですね小さくして歌ってんのかなっていう風に思います。あと顔の表情ですね。顔の表情を無表情あるいは悲しい表情を作って歌うことによって大森さんっぽい雰囲気が乗った歌声表現できると思います。もう一回聞いてみましょう。どうしてもこんな感じかな。僕がやると口をあまり開かずに顔の表情を暗い表情って言った方が伝わりやすいかな。顔の表情っていうのはすごくその表情の感情がですね声に乗るんですよね。明るい表情で歌うと明るい声質になりますし、先ほど言ったように悲しい表情で歌うと悲しい声質になる。この辺をねうまく使って大森さん歌ってるんじゃないかなっていうふうに僕は推測します。次いきますよ。うわ、いやこの音域の落差やばいですね。おそらく今の許せないのワードはそのまま裏声で言った方が歌いやすいはずなんですけど、さすが大森さんですよね。許せないっていうフレーズを1オクターブ下の低い音にすることによって心の奥底から許せないっていう感情を表現してるっていうふうにね僕は思います。でその許せないっていうワードを歌った時の声の響きはですね、先ほども言った胸腔共鳴、こちらの響きをいっぱい使うことによってものすごく太い声をチョイスして歌ってますよね。こんな感じの声で、この声どうやって出せばいいかっていうと、喉をですね広げるんですよね。あくびの時の喉っていうか喉の空間を広げてあげることによって声の響きっていうのは胸の空間にですね伝わりやすくなってくるので、そのテクニックを使っているポイントかなっていうふうに思います。次いきますよ。このビブラート聞きましたか皆さん。すごく細かく震えるようなビブラート、これちりめんビブラートってタイプのビブラートなんですけど、このビブラートを使うことによって僕個人的な感想になっちゃうのかもしれないんですけど、何かに恐怖しているような感情をですね感じました。もう一回そのちりめんビブラート注目して聞いてみてください。いきますよ。ほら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 、夜はみたいなタラタララララっていう風に細かく揺れてますよね。これがねちりめんビブラートっていうビブラートです。次いきますよ。お、いいね。今ね転調したんですよね。転調っていうのは簡単に言うと曲中にキーが変わることを転調って言います。曲の中でメインで使う音階っていうのがあるんですよ。有名な音階だとドレミファソラシド、この音階ですね。日本名で言うと波長長、英語で言うと C メジャースケールっていうキーの名前なんですけど、これがですね曲中に使う音階が変わって、例えばドレミのミから始まるドレミファソラシドに聞こえる音階に変化する、これが転調って言います。一番皆さんに馴染みがある転調の仕方としては、最後の大サビでちょっと高くなるみたいな、これも転調ですね。で今のポイントはですね転調していたんですよ。もう一回聞いてみましょうか。ここで「捨てきれない」のこの「す」のところでエッジボイスって言われるこうザラザラした音を入れて歌ってるんですよね。このエッジボイスを使うとすごくね切ない雰囲気が表現されてグッときますよね。でこのエッジボイスはですね、ここに仮声帯っていう器官があります。咳払いをする時とか皆さん使う器官なんですけど、そうするとこの辺にこうビリビリって振動ありますよね。この音をですねフレーズの頭、歌い出す前に一瞬だけ入れてあげるんですよね。捨てきれみたいな、このエッジボイスを使うとここのフレーズうまく歌えると思うんで、ぜひね練習してみてください。次いきますよ。あ、また入ってた。いい
いいね。後半になるにつれてどんどん感情がこうね大爆発してるような感じがしますよね。でこの辺のポイントはさっき言ったエッジボイスのザラザラした音をですねうまくフレーズの中に入れて切なさを表現してるような感じかな。もう一回聞いてみましょうか。いいね。ニヤニヤしちゃいますね。この及んでなおのこのでのところでエッジボイスが入ってるかな。すごくこう絞り出したかのような声がですねめちゃくちゃかっこいいですよね。次いきますよ。わ最後の裏声めちゃくちゃ綺麗でしたよね。ここはですね鼻の中の鼻腔共鳴っていう声を響かせるポイントがあるんですけど、ここをメインで使った声かなっていうふうに思います。もうほとんどの声を鼻に入れて歌ってるような感覚で大森さん声出してるんじゃないかなって思います。次いきますよ。うわすごい声ですね。抱きしめてみたいな感じの声の出し方かな。この声はですねあえて喉をキュッと締めてるんですよね。クラシック用語では確かソブって名前の種類の声だったと思うんですけど、で喉をキュッと締めて裏声なんだけど声の張り感はしっかりと出した素晴らしい声ですよね。いや声の表現の幅が広すぎます。さすが大森さん。次いきますよ。やばいねこの声。すごくグッときますね。でこの音域でもおそらく大森さんは声量は抑えたままなんですよね。声の張り感がキープされているのであまりねこう小さい声っていう風に感じにくいかもしれないんですけど、声量を大きく出してしまうとコントロールが難しい声のタイプだと思うので、先ほども言ったようにね小さい声量で歌ってると思います。次いきますよ。声の出し方も素晴らしすぎるんですけど、このワンフレーズの中での音域の広さもすごすぎませんか？実は最初の一番高い音から一番低い音までの音幅がどれぐらいあるかっていうと、このワンフレーズだけで1オクターブあるんですよ。ワンフレーズでここまで広い音域をですね表現する、これもすごすぎますね。次いきますよ。うわ、いやすごいですね。やっぱハイトーンはですね天下一品ですよね。で歌詞の発音の仕方なんですけど、ちょっと特徴的な発音の仕方が前半あったかなっていうふうに思うんですよね。大切でのところが大切でみたいな感じの発音になってましたよね。この発音を使うことでその後に待っている痛くて惨めっていうところの雰囲気を作り上げてるのかな。いやこの言葉チョイスもねすごく斬新ですよね。で後半のハイトーンの話に戻るんですけど、ここはですね鼻腔共鳴とあとはですね頭を響かせる頭部共鳴、またの名をヘッドボイスって言ったりするんですけど、この声の音色が使われています。ヘッドボイスの響きを歌声に使うとですねものすごく高い声も出しやすくなりますし、声質自体がすごく美しくなるんですよね。もう一回聞いてみましょうか。かっこいいね。いやこんなにね幅広い音域をコントロールして歌ってみたいものです。すごい憧れます。次いきますよ。この曲はあれかな、歌詞を先に作ってからメロディーを乗せたっていう感じなのかな。メロディーに対しての歌詞のハマり方がすごく特徴的だなっていう風に思ったんですけど、曲を作る時って2つのパターンがあって、メロディーを先に作って歌詞を後でそのメロディーのリズムにはめ込んでいくやり方、
それと歌詞を先に作ってその歌詞にメロディーを後からはめ込んでいくパターン、この2種類あるんですけど、それぞれメリットがあって、メロディーを先に作ってそこに歌詞を当てはめるっていうパターンは、作曲者が作ったメロディーの雰囲気をですねそのまま表現することができるんですよね。音楽の自由度が高いというか。そして歌詞を先に作ったパターンはですね、歌詞が持ってるストーリー性をですねすごく表現しやすいんですよ。歌声分析からね作曲の方の話になってしまいましたけど、でその観点からですね僕が推測すると、歌詞のハマり方が先ほども言ったようにすごく特徴的なので、歌詞を先に作ってそこにメロディーを後から乗せていったのかなっていうふうに、そういうふうにね思ってしまうぐらいインパクトのあるポイントだったんですけど、次いきますよ。こうね耳元でこうふわっとささやいてくれているような雰囲気がですねたまらないですよね。大森ワールドっていう感じの世界観ですよね。素晴らしすぎます。次いきますよ。ここはどれほどってワードが2回来たけど、2回目も同じ雰囲気をそのまま続けたんですね。1番のこのフレーズの時は2回目のワードをこう寂しそうに歌ってましたよね。やっぱり1番と同じようには表現しないぞっていうところですね。次いきますよ。わ、いい。ここでオクターブになるんですね。低い音と高い音でのオクターブ関係でしたよね、今のフレーズ最後。いや、歌での表現力もすごいですけど、こういうアレンジでの表現力もものすごいですよね。で、このオクターブの音関係でのフレーズが出てくる時って、すごくこう透き通ったような質感がしてくるじゃないですか。この雰囲気ね、僕大好きなんですよね。次いきますよ。うわー、綺麗なフレーズ。すごくハーモニーが綺麗でしたね。まるでね天国の入り口にこう到達したかのような美しさがあったポイントかなっていうふうに思います。前半はですねすごく難しいハーモニーの作り方をしていたと思うんですよね。ハモリっていうのはこうメインメロディーがこう動いたら、例えば上でハモる時はメインメロディーと同じような動きをするっていうのが一般的で、言ってしまうとすごく難易度が低くもなく高くもなくっていう感じなんですけど、前半はですねそれとはまた違った動きをしてるんですよね。タタタタタっていう風にこうなんか山みたいなメインメロディーの動きに対して下ハモリでダララララみたいなこう上昇みたいな、こういうハーモニーってすごく難しいんですけど、メインメロディーと重なった時に素晴らしい美しさを表現するハモリなんですよね。音楽知識のレベルとしてもめちゃくちゃ高いハーモニーの作り方だと思います。いや、すごいですね。次いきますよ。なんか今一瞬歯を食いしばったような声の出し方がありましたよね。もうすぐのあたりかな。もう一回聞いてみましょう。ここ。歯を食いしばって一生懸命向かってるとか、そういう感情表現だったのかな。なんかこういう風に考察していくと曲の世界観にどんどんなんかハマっていってる感じがして、すごく没頭しちゃいますね。次いきますよ。ここはね追っかけな感じなんだ。同じ表現が2回続くってことがないですね。メインメロディーのフレーズは同じでもハモリのパターンとかバックのコーラスが違った動きをしてるんですよね。いや、この発想力すごすぎますね。次いきますよ。今のところもそうですよね。醜く愛してるのメロディーに対して愛してるみたいな、ハモリはどんどん上に音域が上がっていってメインメロディーは下に下がるみたいな、こういったハモリの付け方も本当にすごい。この知識ってハモリとかじゃなくて弦楽器四重奏って言われるバイオリンとかチェロとか
コントラバスとかああいうのあるじゃないですか。こうビーって弾くやつ。オーケストラですね。オーケストラみたいな。あれの旋律の動き方なんですよね。だから知識的にはクラシック寄りの知識でハーモニーを構成してるんですよ。だから歌の雰囲気がですね、すごく壮大ですよね。まさにタイトルの天国にぴったりな雰囲気です。次いきますよ。うわかっこいい。ここで力強い地声なんですね。で、この地声もチェストボイスって言われる先ほど言った胸腔共鳴の響きをですね、多く使って出してる声です。それプラス口の中の口腔共鳴っていう響くポイントもあるんですけど、口の中の空間ですね。だからここは口をですね、大きく広げて声量をですね、かなり出して歌ってるんじゃないかなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。かっこいい。ものすごく力強さを感じる歌声ですよね。やっぱりこの力強さはですね、声量を多く使って歌っているところがポイントの一つかなっていうふうに思います。あと口を大きく開けてる雰囲気のつかみ方として言葉の輪郭がですね、すごくはっきり聞こえますよね。やっぱ口を大きく開けた方が言葉もはっきり発音できますし、言葉の雰囲気もですね、すごくクリアになってくるんですよね。次いきますよ。最後なんか優しいですね。家に帰ってキスしようっていうワードは優しく歌うっていうね。すごくね、迫力のある歌声がこうずっと続いてきたかと思ったら、最後のワードを優しく歌うことによってこうなんかほっこりした気持ちになれるっていうかね。で、この優しく歌った家に帰ってキスしようっていうワードはですね、鼻の中の鼻腔共鳴の響きをですね、多くしたんですね。その分胸の胸腔共鳴の響きを少し抑えて、声量も少し抑えた、そんな感じの歌い方をしてるんじゃないかなっていうふうに推測します。鼻の鼻腔共鳴の響きが多くなってくると、声の音色がですね、すごく柔らかい感じにもなってくるので、おそらくそういう狙いで鼻の響きを増やしたんじゃないかなって思います。次いきますよ。で、今気づいたんですけど、ここの迫力のある歌声、胸の響きをいっぱい使って声量をたくさん使った声、プラス言葉のですね、子音もめちゃくちゃ強く発音してるかなっていうふうに思います。言葉の子音を強く発音することによって強い音、アクセントになるんですよ。そのアクセントが生まれることによってフレーズ自体の躍動感がこう増幅するっていうね、そういった効果もあるんですけど、声と言葉の発音でこの迫力作ってると思います。もう一回聞いてみましょう。腐ってしまうとか、どうすればいいのこのどうとかね、すごく強く発音してますよね。で、歌では綺麗な声だったりかっこいい声を作るっていうのもすごく重要なんですけど、この言葉の子音の発音でアクセントをいかに作るかっていうところも非常に重要になってきます。歌のかっこよさってこの言葉の子音の発音の仕方が大部分を占めてるって言っても過言ではないので、今の話を聞いて気になった方はですね、ぜひ言葉の子音の発音の仕方気をつけて練習してみてください。次いきますよ。うわ、この声今の声聞きましたか？飾ってみたいな感じで、ここもすごく言葉の子音の発音強く出してますよね。で、今すごく声の使い方がですね、えぐいことになってたんですけど、地声、裏声、地声、で裏声みたいな感じで、地声と裏声をですね、行ったり来たりみたいな歌い方をしていたんですけど、これ恐ろしいほど難易度高いですよ。で、ポイントとしては、ここの地声はミックスボイスって言われる地声と裏声の中間の声を使って歌っているんですけど、それを使って高いところだけ地声に行くみたいな感じかな。だからね、すごく難しいんですよね。それでもここのポイントの歌い方のコツを説明すると、
まずミックスボイスができるっていうのが大前提になるんですけど、声の多くを鼻に入れます。まず鼻に入れた方が声コントロールしやすいと思います。で、声を出す方向のイメージを持ちましょう。斜め45度上ぐらいかな。で、このイメージをキープしたままミックスボイス、地声でもいいんですけど、地声の部分と裏声の部分を歌うんですよ。で、裏声の時は上にこう上がろうとするんですよね。これを我慢して同じ方向にしてください。で、地声の時は下に下がろうとするので、これも同じ方向にキープする練習。これがですね、うまくできると、地声と裏声の連結部分がですね、スムーズに切り替えることができるようになってきますので、ぜひやってみてください。次いきますよ。うわやばいね。もうすごすぎて笑っちゃうしかないですよね。で、後半部分はもうずっとミックスボイスですよね。で、ミックスボイスって歌でプロを目指してる方とか、カラオケで歌が上手くなりたいっていう方もそうなんですけど、おそらく人気ナンバーワンのテクニックなんじゃないかなっていうふうに思います。でも、すごく難しいテクニックなんですよね、ミックスボイスって。このミックスボイスをうまく使うにはどうすればいいかっていうところなんですけど、これすごく感覚的に習得しにくいお話をね、今からするんですけど、まずハミングやってみてください。ハミングってこれですね。ってやると鼻から声が出てる感覚があります。この感覚をキープしたまま口でも声を出します。わかりやすく言うと鼻と口両方から声を出します。こんな感じですね。で、これができたらですね、音域が高くなっていくにつれて鼻に入れる声の量をちょっとずつ増やします。そうするとこれ地声のように聞こえるんですけど、これミックスボイスなんですよ。これもミックスボイスですね。地声っぽく聞こえますよね。でもこれ4割ぐらい裏声の成分が混ざってる声なんですよ。さっき言った鼻に入れる声の量の割合、ここがですね、すごく難しくなってくると思うんですけど、練習したら、なんだこんなもんかと思ってできるようになると思うので、ぜひね、トライしてみてください。次いきますよ。かっこいい今聞いたフレーズ、全体的にもう感情を全て込めているような歌い方ですよね。今にも号泣してしまいそうな、なんかそういった感情をね、僕は今の大森さんの声から感じたんですけど、発声法的には真正面に向かって声をぶつけるみたいなイメージで歌ってんのかな。声って前方向に飛ばすイメージで歌うとすごく力強い歌声になりますんで、おそらくね、近からずとも遠からずっていう感じの推測だと思います。次いきますよ。ほら、憎むのとか、ここはもうシャウトボイスっていう声を使ってますよね。シャウトボイスってさっきエッジボイスの時に説明したこの仮声帯っていうところを動かしながら歌うテクニックをシャウトボイスって言います。咳払いをしながら歌うって感じかな。みたいな。このビリビリビリっていう声がですね、もう本当にもうかっこいいですよね。次いきますよ。こう一瞬入った裏声ですごく美しい雰囲気が出て、でも地声のところは感情大爆発じゃないですか。この美しさと荒々しさのギャップが最高にかっこいいかなっていうふうに思います。ただこうね、口で感想を言うのはものすごく簡単なんですけど、これいざ歌おうってなるとものすごい歌唱力が必要になりますよね。僕はね、歌える気がしません、ここまでの歌は。次いきますよ。うわで、この最後のサビのあたりでは地声と裏声のメリハリがはっきりしてるじゃないですか。で、ここでポイントになってくるのも先ほどから何回か言っている声を飛ばす方向のイメージなんですよね。ここはあえて裏声の時は裏声、地声の時は地声みたいな感じでこう声を出す方向を変えてるんですよね。
そうすることによって裏声と地声のメリハリをはっきりつけて大森さん歌ってるんだと思います。次いきますよ。あ、転調転調。こっから来んのかな、その噂の8回転調ってやつが。で、全体的になんかちょっと雰囲気が合唱みたいな雰囲気になってますよね。この雰囲気もね、神々しいですよね。次いきますよ。で、ここでまた転調すんのかな今止めちゃったけど。なんとなくね、ここで転調すんのかなって雰囲気ってわかる気になってるんですけど、次転調するかな、行ってみましょう。こうやってね、当たるか当たらないかっていうのもね、確認するのも楽しいですね。次いきますよ。ほらな。やっぱ転調しましたね。で、多分ね、大森さんのことだから、割と今の転調って区切りのいいところで転調したじゃないですか。この後また予想外のところで転調するんじゃないかなっていうふうに思うんですよね、僕。続き聞いてみましょう。ほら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 。まさかのところでしたよ。止めたすぐ後に転調するっていうね。いや、このタイミングで転調やばいですね。これライブだとめちゃくちゃ歌うの難しいんじゃないかな。こんなに短いスパンで転調してる楽曲って多分ね、日本にないと思うんですよね。この天国以外。次行きましょう。いやー、いいね。なんか、この転調を階段っていう風にイメージして曲を作ったんじゃないかななんてね、ちょっと思ったんですよ。昔、天国への階段っていうレッド・ツェッペリンっていうアメリカのバンドのですね、有名な楽曲があるんですけど、なんかその天国への階段みたいなイメージで転調してこうどんどん天国に向かって階段を登ってるみたいな映像をですね、今僕の頭の中にポンって浮かんで、そういうことかな。次いきますよ。で、転調。ほらほら。あ、何またすぐ転調しましたか今。いや本当にね、予想外のところで転調しますよね。でもなんかさっきの天国への階段みたいなイメージで大森さんがここの転調の部分を作ったのだとしたら、転調から転調までの時間が長いところが階段の広くなっているところで、転調から転調のスパンがちょっと短いところが普通のこう階段を登ってるみたいな、なんかそんな映像をですね、僕は今ね、頭の中に浮かびました。なんかよりリアルに階段の映像が見えてくるというかね。次いきますよ。うわすごいですね。こうフレーズの中で転調を2回もしてるっていうね、恐ろしい。これ本当によく歌えますよね。曲としてはね、どんどんこうね、きらびやかな感じになっていって素晴らしいことになってるんですけど、歌う方としてはね、どんどんこう難しくなっていくので、主にこう音の取り方がすごく難しくなっていくんですけど、いや、これをね、歌えちゃう大森さん、やっぱ最強ですね。次いきますよ。あ、ここで終わり？あ、これが天国ってこと？あ、で、うわええ花を踏みつけてスパッと終わっちゃってね、今なんかびっくりしすぎて鳥肌立っちゃったんですけど、これはどういう意味なのかな。いやー、最後の最後で謎が残りましたね。いやー、でも楽曲も歌声も素晴らしすぎました。以上、ミセスグリーンアップル天国歌声分析はここで終了です。いや、やっぱりミセスグリーンアップル天国最強すぎましたね。で、大森さんの歌、やっぱりやばすぎますね。もう表現できない声なんて何もないんじゃないかっていうぐらいいろんな声を表現していましたし、
コーラスワークもですね、もう天下一品ですよね。いや本当に音楽と歌を熟知してる大森さんだからこそ歌える歌なんだなっていう風に思ってね、すごく感動してしまいました。これからもミセスグリーンアップル全力で追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーの鶴さんでした。